毎年多くの人が年越しを楽しむ宮島。恒例のお祭りで燃え上がる炎、そして商店街はご覧の通り。5万くらいないし、1人5万くらい。宿を取って満喫する人もいれば、お売りします。初日の出を目当てに朝まで楽しむ人も。そして宮島駐在所の警察官は年越しまで残り1時間を切る頃には何やら長蛇の列。一体何の行列？宮島の年越しの瞬間に密着しました。2024年最後の夕日を見ながら向かう先は世界遺産厳島神社がある宮島。フェリー乗り場には多くの人。日中島を楽しんで帰る人、そして年越しを過ごすために来たと思われる人たちも。商店街はというと、大晦日午後5時頃の宮島です。年越しまであと6時間以上もありますが、着々と人の姿が増えてきています。毎日宮島を守っているのがこちらの駐在所に勤務する2人の警察官。ゴールデンウィークに密着した際には島に住み込み、島の安全のために奔走するお二人を取材させていただきました。大晦日も勤務です。普段に比べてどうですか？今日は。やはり年末なので多いですね。はい、もう朝ぐらいからもう結構な人数が来られたと思いますね。今日で仕事納めですか？そうですね。ただ一旦は収めるんですけども、やはり警察ですので明日以降もですね、もう正月は休みはなしで勤務についております。日が暮れてきた午後6時前、2人が向かったのは厳島神社。毎年大晦日に行われている鎮火祭の警備です。開始前には多くの人。20から30人で担ぐ大松明、そして小松明。さまざまな大きさの松明を作り、燃え上がる炎を担いで運びます。火をつけて、これを家に持って帰って、1年またお守りとして、使わせてもらいます。鎮火祭は江戸時代から続くお祭り。火をつけ消えた松明を家に持ち帰り、神棚に備えることで火難よけの護符にする習わしがあるそうです。周囲を見渡すと人、多くの人が来ているため、火事になったり負傷者が出ないよう見守ります。鎮火祭も無事終了。落とし物とか忘れ物気をつけてくださいね。無事終わりましたね。以上、今年1年、いろいろお世話になりました。またよろしくお願いします。お正月大変だと思います。ありがとうございます。頑張ってください。はい、バイバイ。迷子にならないようにね。はい、気をつけていってらっしゃい。お疲れ様でした。無事終わって。お疲れ様です。お疲れ様でした。ありがとうございます。落とし物もなくパトロールが終了し、
仕事納めとなりました。本日の勤務並びに、今年の勤務を終了いたします。はい、お疲れ様でした。はい、ける。頑張れ。ありがとうございました。はい、じゃあよろしくお願いします。駐在さんの2人は元日の勤務に備えて退勤。代わりに廿日市署から4人の警察官が応援に来て宮島での年越しに備えます。突発的な事件や事故に対応するだけでなく、厳島神社に並ぶ人数など状況を把握する仕事もあるのだとか。とその前に腹ごしらえ。午後8時年越しそばを食べます。買ってきたよ。今日相場食べにはいけんと思ったけね。今単身赴任なのでやっぱね帰って向かいたいところではありましたが、宮島忙しい駐在なんで2人だけにね負担かけて私が何も知らないというのはやっぱりね良くないので、どんなものかやっぱり感じてみたいというところがあって来させてもらっております。初めての宮島での年越し勤務です。宮島で年を越す人たちは様々。中国から留学に来ているこちらの2人。今日はどっか泊まったりするんですか？旅館です。この年末年始って高くないですか？はい、高いです。いくらぐらいしました？ 2万円くらいかな。2万円くらい。初詣、そして陳家祭もある。はい。面白そう。鹿のかぶり物をしているこちらの男性も、子供と嫁が近くのホテル泊まってるんで並んで、あともうちょっとしたら来るんで目印にいいでしょう。毎年宿に泊まられてるんですか？あ、そうです。ちなみにおいくらぐらいですか？5万ぐらいないし1人。5万ぐらい。でも5万円払ってもやっぱいいですよ。サービスがいいんで。だけど来年の2月1日に用意どんで予約しないと取れないんですよね。一方で泊まらない人もたくさんいました。お売りします。宿取ってなくてお店も見たいからワンチャン朝10時ぐらい行けるかも。宿取ろうとかそういう話にはならなかったんですか？ならなかったです。さまざまな形で年を越す人たちがいました。午後9時過ぎ、パトロールに向かった商店街では意外な光景が広がっていました。お店が閉まってるんでね、今の時間帯は商店街は静かですね。だから屋台の方が騒がしくなってくるのかな。あれほど賑やかだった通りが無人に。年越し後の準備のためお店を一旦閉店しているそうです。まさに年越し前の静けさ。果たしてこの後商店街はどうなるのでしょうか。年越しの瞬間まで1時間。厳島神社で初詣をしようと早くも長蛇の列ができていました。続く屋台売り場を越えてまだ続く列。その長さなんと500メートル以上。前の方にいる人は何時から並んでいるのでしょうか。7時半ぐらいだよね長いので寒くないですか？寒いですので歩いてきたりして、はい、年越しまで残り30分。駐在所を訪れる人がいました。自販機のお釣りの場所に400円が入っていたと届けてくれたのです。ありがとうございます。ここから来ていかない。そうです。すごい並んでるよ。寒いのでお気をつけて。はい、お気をつけてください。
かなり人混みとなっております。どうぞ。何やら無線でどこかと会話をしています。その後事件事故があったりしたら対応できるように状況を逐一報告するようにしております。年越し前になるとさらに人の数が増えます。そしてついに年越しの瞬間。すごい。2025年の幕開けです。そして年越しと同時に長蛇の列にも動きが。一斉に厳島神社の中へ初詣が始まりました。一方警察官の2人は年明けましたけどいかがですか？明けましておめでとうございます。混乱なく進んでくれてよかったです。いい始まりですね。はい、ありがとうございます。日付を超え屋台や商店街がにぎわい始めました。大吉です。年越しの瞬間から少し落ち着いた午前1時、駐在所を訪れる人が。この階段のこの辺。そうです。ありがとうございます。鍵を拾った外国人が駐在所まで届けてくれたのです。すいません、ありがとうございました。あとフェリー乗り場はここにまっすぐ。あっちまっすぐです。まっすぐですね。この道です。そう。この道まっすぐ。まっすぐ行って道なりにずっと行ったら大丈夫ですよ。長い階段を上っていくと厳島神社で参拝し終わった人たちが大聖院へお参りに来ていました。宮島にある寺院で最も古いのが大聖院。日本三大厄除け開運大師の一つに数えられる霊験新たかなお寺だそうです。家を12時半ぐらいに出て日付超えてから参拝しました。今年もいいことがあるようにしっかりとお参りしてまいりました。初めて宮島で年越し勤務を経験した2人。こんなに人が多いとは思わず、ただ混乱がなかったのでいい年が迎えられたんじゃないかなと思っておりますので、ずっと平穏なままもう続いてもらえればありがたいです。2025年、皆さんはどんな1年にしますか？ホーム広島ニュースチャンネルをご視聴いただきありがとうございます。この機会にチャンネル登録をぜひよろしくお願いします。